監したでしょ。痴漢？お前は被害者に現行犯逮捕されたんだよ。否認するということですね。そうです、やってないんですから。あなたを10日間拘留します。正直に認めればすぐ出られるんだ。交通違反と一緒だよ。やってないんだ。だったら弁護士呼ばなきゃ。とりあえず1回目だったんだ。なんでやってもないことを認めなくちゃいけないんですか。本当にやってないの。無罪を取れば拘留に数本、1日1万円以上もらえる。アルバイトでもしてると思えばいい。大丈夫だよ、たかが前科一犯なんて。そんなのいっぱいいるんだから。うちの息子は何もしてません。前からなんかちょっと変だなと思ってたんですよ、私も。どういうこと。そうよ、ただなんとなく。本当に無実でも無罪になる保証はない。これが日本の現状だ。再現ビデオを撮影したいんです。被害者証言に矛盾はないかな、検証したいんです。なかなか変になりそうだよ。俺は本当に何もやってない。意義あり。俺はやってない。嘘だ。彼とはどういうことですか。国民の人生がかかってるんですよ。それでは判決を言い渡します。主文。